変わって東京ヴェルディの予想フォーメーションですが、4-3-3と、まあ、書いてはいるんですけれども、ここ変わる可能性も十分ありえますよね。そうですね。秋野縦入る、カイオセザールのシュート、一瞬の隙を逃しませんでした。小池は亀川とのマッチアップ、中使って山本理人の左足、いい仕掛けだったんじゃないかなと思いますね、うん、1対0で長崎がリードし後半に向かいます。さあこちらが五日ボニフェイス、こちらが石浦大河ユース出身です、19歳、福村中見 て、入れていく、うん、さあ山下につながる、折り返してヘディングシュートはこぼれたボール、マイクマのクリア、佐藤亮が当てればというところでしたが、非常にいい展開でしたし、ここよく見てましたよね、オーラフリーでしたし、山下選手よく折り返しました、まあ、ここの折り返しも優しかったですし、少し高かったんですかね、このボールに対してちょっと追いつかなかったというような、はい、非常に惜しいシーンでしたよね、はい、石浦魔法のスルーパスをここで発揮して、山下は低いクロスだ、触ることができない小池純喜、数的優位3人使ってます、いいターンですね、佐藤亮が縦入って梶川、流れたボールは長崎が対応します、面白いコンビネーションでしたね、はい、速攻です、名倉前を向く、ただ枚数が足りない、よく戻ってきました、代わって入った石浦、東京ヴェルディコーナーキックのチャンス、インスイングのボール、次は選手ばらけてますが、中央のボールヘディングシュート、ウンドカボニフェイス、こぼれたシュート、小池純喜追いついた東京ヴェルディ、57分です、いい流れの時に追いつきました、そうですね、非常にヴェルディがいい流れの状態で攻撃繰り広げてましたし、まあ、ここセットプレーでしたけども、最初運動会選手触りましたよね、はい、でそこに対して、小池選手しっかりとセカンドボール、大裏からでしたけどね、中央に入ってきた中でセカンドボール狙ってましたし、このシュートもショートバウンドで非常に簡単ではないんですけども、しっかりとハーフバウンドで合わせた中で抑えてシュート打ちましたよね、はい、さあ1対1、小池純喜今シーズン7ゴール目、この交代してから非常にいい流れヴェルディ作ってますよね、はい、その石浦です、長いボールは小池純喜につながって新里追ってますが、折り返すシュートとも取れるような鋭い折り返しでした、まあ、非常に面白いボールでしたけど、まあ、中もあの佐藤亮華選手感じて入ってましたので、はい、非常に有効的なあの攻撃 でしたよね、小池純喜中、若さはもう一度石浦、左ふわりと浮かせて福村は、ここはホイスラーなし、梶川浮かせて、いいボール折り返し、折り返せばというところ、そうですね、非常にいいボールでしたよね、はい、東京ヴェルディは連敗を2でストップ、勝ち点1をアウェーの地でゲットして施設に向かうということになります。